いらっしゃいませ。吉田屋ホームページをご覧いただきありがとうございます。そばは体に良い食品で、一番は血圧効果作用ですが、内臓機能や脳の活性化を促すほか、美容・ダイエットにも効果的です。また、子どもの成長に必要な栄養素がバランスよく含まれておりますので、成長期のお子様にもうってつけの食品です。美味しくて体に良いそばをぜひお召し上がりください。なお、吉田屋では国内産のそばを使用しております。皆様のお越しを心からお待ち申し上げております。